どうも、くるり食堂へようこそ。今日はですね、ピーマンの肉詰めとアスパラの肉巻きを作りたいなと思います。それでは始めます。スーパーでちょっとまとまった豚肉がなくてグラム数少ないんですけど、締めて牛肉と豚肉合わせて 400g の、ひき肉があります。あとは、玉ねぎ、卵、あとはこれにパン粉と、あと、小麦粉、じゃあ片栗粉、小麦粉を混ぜてあります。とこれはピーマンにつける方の小麦粉です。これにパン粉と小麦粉、フライパンがついてね、まな板ちっちゃいのでちょっと分けて。あと混ぜます。
うめえ。アスパラもうめえ。うまいうまい。うめえ。いかがだったでしょうか。波の音を聞きながら、ピーマンの肉詰めと、アスパラの肉巻きを食べました。どちらも美味しかったです。あとね、月を見ながら、焼酎のハイボールを飲んで、それも美味しく飲めました。次回の動画も見てください。それじゃあね、バイバイ。チャンネル登録、グッドボタンお願いします。